せがれにできるだけ多くのものを積み上げたかったがじゃ父さの人のために素晴らしい国を作りたかったがじゃけんどせがれはそれを欲しくないと言いよったなんで父さの言葉には耳を傾けるけど自分の息子の言うことは聞いてくれ人々は上中 土佐の人に償いたい昔の土佐を愛したように今の土佐を大切にするそうすればきっと未来には土佐をいや日本を変えるほどの力を持ってる人々を育てられるやろ